い、今夜のアーティストチャンネルはゲストにこの方を迎えてお送りします。はい、スマギャンに初めてお邪魔します。小倉優衣です。好きな電車の座り位置は、車両と車両の間の、つなぎ目のところです。マジでま、そこにわかるわ、わかる。私もなんかやっぱそのつなぎ目気になるよね。乗っかるね。そうそう、でも乗っかりますよ、電車だけにね。イエーイ辛い。なんか目の前の人はまだかろうじて拳が振り上げられるけど、右の人には拳が振り上げられない。くそ、もういいね。ななちゃんとゆいちゃんの関係紹介してください。ななちゃんって言ったね、今。待って、もう。動揺しすぎる。ななちゃんって言う。ななちゃんはどうしたの？ななちゃんはね、そう、今日はちょっと楽しくやろうと思ってますよ。今日のゲストは、小倉ゆいちゃんです。簡単に言うとですね、私とレーベルメイトでございますよ。キングレイコードから、この7月にソロデビューします。で、もうユニットとしても、そのゆいかおりとしてもね、以前から活動しております。バリバリね。もう本当にね、たくさんね、音楽活動もやってて、すごい。CM もよくね、スマギャンで。そうそう、ありがとうございます。ついにソロデビューということで、ね、でもね、まあデビューの話は後ほど。じっくり伺いたいと思います。なんかね、実はもうレーベルメイトと言いつつも、これまでゆっくりお話しする機会っていうのはほとんどなくて、まあ私がゆいちゃんに関して知ってることといえば、もうすぐ17歳。若い。若いね。24代目の木村翔之介さんと同じ8月15日生まれなんです。誰だろうすごい人だろうな。24代目ってこう微妙な。そうね。はい。そしてね、私と同じで犬が好きなんです。はい。愛犬がコナンっていう犬なんですけど、肉球が臭いんですけど、でもその匂いがいい匂いなんです。わかるわね。そしてさらに、私と同じで生の魚介類が苦手。イエーイ全部言わされてる。今の流れ全部言わされてる。なんでそういうことないよ。ゆいちゃんはだって楽しみにしてきてくれてたから、そう、それで共通点で盛り上がってただけじゃん。戸惑ってますか？昨日緊張でもう眠れなくて、そうなの？今日も緊張しても、はい、ドキドキしてるんです。かわいいですね。かわいい。かわいい。あとですね、私の手元の情報によりますと、ナナさんと同じでゆいちゃんも生まれ故郷を愛する田舎者であると。出身はどこですか？はい。愛媛県よりは全然都会の群馬県出身です。ちょっと待ったさっきまでの仲良しムードはどこへ行ったの？ちょっとそんなこと言っちゃうの？ゆいちゃん。いやーもう、ね、愛媛県、群馬には負けてないよ。ごめんなさい、でも、さすがに愛媛よりは、群馬の方がかっこいいかなと。そんな可愛く言われちゃうと。でも愛媛だって負けてないんだもんね。じゃあ、どの辺が都会なのか具体的に言ってみて。コンビニがたくさんあります。そんな愛媛だっていっぱいあるよ。なんかこう、久しぶりにこう、なんか素直な人が下克上っぽいことを言うのになんかすごい11年前を思い出すみたいな感じで。そうね、新鮮な。なんか新鮮の流れがあります。はい、いいです。以上のね、前振りを受けまして。今日のアーティストチャンネルはこんなのお届けです。愛媛対群馬、どっちが上？対決。はい、今からふるさとを愛する二人に、愛媛、群馬を背負って戦ってもらいます。ここに、どっちが上カードなるものを用意しました。全部で8枚ございます。それぞれのカードには、群馬、愛媛のデータに基づく、ある項目が書かれております。二人には、交互に、これは自分の県の方が勝っていると思う項目をチョイスしてもらって、それを手にして、これは、群馬にとか愛媛に負けておりませんと声高らかに宣言してください。なるほど。そして、ピンポーン。はい、これが出たら正解で1ポイント。逆に、はい、これが出たら不正解で0ポイントでございます。はい。お互い3枚ずつ選んで正解数が多かった方を勝ちとします。なおですね、ゆいちゃんが負けた場合は、今後のインタビューでおすすめの観光地とかを聞かれたら、愛媛の道後温泉です。って言わなきゃいけないの計3年です。3年ですか？長いです。嬉しいな。で、ナナさんが負けた場合は、観光地聞かれたら、群馬の草津温泉ですと。あれ愛媛の観光大使をやってるんです。本当私、大使だよ。なのに群馬の草津温泉を押していただくの計を3年です。ちょっと待って、予行大使、だって就任期間2年なのにさ、ずっと3年続けるってどういうこと思い出裏切っちゃうから。本当に。引き分けの場合は2人ともおすすめの観光地は佐賀の吉野ヶ里遺跡ですの計3年です。突然、佐賀ちゃんちです。はい。それじゃあ、皆さんから行きましょうか。わかりました。8つあるカードからこれは愛媛が上と思うものを選んでください。なんかいろいろあるなぁ。でも、ちょっと待って、これ
これ、ちょっと自信あるよ。はい。これ、やっぱり、伊予館大使としてはいろいろ勉強してるから。ちょっと、最初は手堅いところで行ってみたいと思います。そうですね、勝ちに行きましょう。そうね。はい、まず1枚目。はい。愛媛県は、タオルの生産量では、群馬県に負けてません。なんか、大人げない。ちょっと待って。なんかそんな。ちょっと待ってよ。絶対勝ちに行けるところ選んだ。ちょっと待って。だってさ、1問目だから許してよ。私も、伊予館大使としていろいろあるのよ。でもその通りですね。タオルは愛媛有名ですからね。愛媛の勝ちでございます。生産量数。はい。今治市を有する愛媛県が日本の1位でございます。ありがとうございます。やった。じゃあ次はゆいちゃんの1枚目。4つあるカードからこれは群馬が上と思うものを選んでください。はい。私これ聞いたことあるので、ちょっとだけ自信があるので、なんだこれにしたいと思います。はい。群馬県は、総理大臣を生み出した人数では、愛媛県に負けません。すごいよく知ってる。はい、なんか聞いたことがあって。そうなんだ。なんか私たちよりそういう、なんていうの、日本の政治経済について詳しいんじゃないの？全然詳しいかもしれない。やばいですね、これ。ですね、はい。総理大臣を生み出した数なんですが、群馬県は4人。愛媛県は0ですね。そうなんですね。はい、ちなみに群馬は小渕さん、中曽根さん、福田武雄さん、福田康夫さん。うわ、すごい。いらっしゃる。ね。はい。あ、同点になりましたね。はい。いやー、こっからちょっとね、分かりにくいものが多いんですよ。でも、これでしょ。私は、これに行きたいと思います。はい。愛媛県は、県の面積の広さでは、群馬県に負けていません。嘘でしょ。はい、残念。残念。群馬です。本当に？はい。47都道府県中、群馬21位、愛媛26位です。嘘！そんなに離れてるの？残念でしたね。結構横に長いの？中ではね。ほら、ビヨーンって。4つの中ではね、確かに大きい方かもしれないけど。ほら、関東近郊って言ったら、なんかほら、ね、人もいっぱい住んでるから、でもほら、ね、人も密集してて、面積も少なそうな。もうだね、はい、群馬の方がでかいんだって。はい、じゃあ、ゆいちゃん。はい。じゃあ次は、私、実は花粉症で、やっぱ花粉症ってちっちゃい頃からのなんかこう、影響になってるじゃないですか。なのでこれにしたいと思います。群馬県は花粉の飛んでいる量が少なくて、過ごしやすい。違う。快適さでは、愛媛県に負けません。途中で読んでます。途中で間違いけど。すいません。大丈夫です。花粉が多いんだと思っちゃってた。はい、そうなのです。花粉が少ないのは愛媛の方が少ない。そう。あんまりね、向こうには、なんか花粉症の人いなかった気がする。確かに、その通り、ゆうちゃんの言っている通りで、実は群馬県は全国2位の花粉飛散量で、花粉症の人が住むのは大変な土地らしいです。そうなの？で、愛媛は16位。で、全国1位は茨城だそうですね。なるほど。多いんですね、あっちの方はね。そうか。じゃあまだ引き分けだね。そうですね。じゃあこれじゃない？私。愛媛県は、コンビニエンスストアローソンの数では、群馬県に負けません！やったどうしてそう思ったんですか？うちの近くにローソンが多かったから。本当そうだと思います。だって、愛媛県160件で、群馬県70件。倍以上？全然違う。確かにローソン見たことないかもしれない。群馬は何が多いの？セブンイレブンが多いですね。そうなんだ。やっぱあるんですね。じゃあ、はい、次お願いします。はい。次は、群馬県と言ったら、山に囲まれてるので、ちょっとこれには自信があります。群馬県は、一番高い山の高さでは、愛媛県に負けません。ですね、群馬が日光白根山が2578メートル、愛媛の石鎚山が1982メートルということで、あれこれということは同点になってしまいました。というわけで、以上の結果から2人は引き分けまさかはい、まさかの吉野ヶ里遺跡がおすすめだと。いや、向こうさんでお願いいたします。ちょっと待って。よろしくお願いしますね。はい。じゃあ、以上、群馬愛媛コアポ対決初戦どっちも私の生まれ育った大東京にはかなわねえんだよ、でございました。はい。24代目の
木村翔之介さんと同じ8月15日生まれなんです。誰だろうすごい人だろうな。24代目ってこう、微妙な。そうね。はい。そしてね、私と同じで犬が好きなんです。はい。愛犬がコナンっていう犬なんですけど、肉球が臭いんですけど、でもその匂いがいい匂いなんです。わかるわーね。そしてさらに、私と同じで生の魚介類が苦手イエーイ全部言わされてる。今の流れ全部言わされてる。なんでそういうことないよ。ゆいちゃんはだって楽しみにしてきてくれてたから、そう、それで共通点で盛り上がってただけじゃん。戸惑ってますか？昨日緊張でもう眠れなくて、そうなの？今日も緊張しても、はい、ドキドキしてるんです。かわいいですね。かわいい。かわいい。あとですね、私の手元の情報によりますと、ナナさんと同じでゆいちゃんも生まれ故郷を愛する田舎者であると。出身はどこですか？はい。愛媛県よりは全然都会の群馬県出身です。ちょっと待ってさっきまでの仲良しムードはどこへ行ったの？ちょっとそんなこと言っちゃうのゆいちゃん。いやーもう、ね、愛媛県、群馬には負けてないよ。ごめんなさい、でも、さすがに愛媛よりは、群馬の方が、かっこいいかなと。そんな可愛く言われちゃうと。でも愛媛だって負けてないんだもんね。じゃあ、どの辺が都会なんですか、これ。ですね、はい。総理大臣を生み出した数なんですが、群馬県は4人。愛媛県は0ですね。そうなんですね。はい。ちなみに群馬は、小渕さん、中曽根さん、福田赳夫さん、福田康夫さんと。わ、すごい。いらっしゃるですね。はい。同点になりましたね。はい。いやー、こっからちょっとね、分かりにくいものが多いんですよ。でも、これでしょ。私は、これに行きたいと思います。はい。愛媛県は、県の面積の広さでは、群馬県に負けていません。嘘でしょ？はい、残念。群馬です。本当に？はい。47都道府県中、群馬21位、愛媛26位です。嘘！そんなに離れてるの？残念でしたね。結構横に長いの？あの中ではね。ほら、ビヨーンって。4つの中ではね、確かに大きい方かもしれないけど。ほら、関東近郊って言ったら、なんかほら、ね、人もいっぱい住んでるから、でもほら、ね、人も密集してて、面積も少なそうな。もうはい、群馬の方がでかいんだって。はい、じゃあ、ゆいちゃん。はい。じゃあ次は、私、実は花粉症で、やっぱ花粉症ってちっちゃい頃からのなんかこう、影響になってるじゃないですか。なのでこれにしたいと思います。群馬県は花粉の飛んでいる量が少なくて、過ごしやすい。違う。快適さでは、愛媛県に負けません。はい、今夜のアーティストチャンネルはゲストにこの方を迎えてお送りします。はい、スマギャンに初めてお邪魔します。小倉優衣です。好きな電車の座り位置は、車両と車両の間の、つなぎ目のところです。そこに、座り位置わかるわ。私もなんかやっぱそのつなぎ目気になるよね。乗っかるんだ。そう、でも乗っかりますよ、電車だけにね。イエーイ辛い。なんか目の前の人はまだかろうじて拳が振り上げられるけど、右の人には拳が振り上げられない。くそもういいね。ナナちゃんとゆいちゃんの関係紹介してください。ナナちゃんって言ったね、今。もう、動揺しすぎる。ナナちゃんに言う。ナナちゃんはどうしたの？ナナちゃんはね、そう、今日はちょっと楽しくやろうと思ってますよ。今日のゲストは、小倉優衣ちゃんです。簡単に言うとですね、私とレーベルメイトでございますよ。キングレイコードから、この7月にソロデビューします。で、もうユニットとしても、そのゆいかおりとしてもね、以前から活動しております。バリバリね。もう本当にね、たくさんね、音楽活動もやってて、すごい。CM もよくね、スマギャンで。ありがとうございます。ついにソロデビューということで、ね、でもね、まあデビューの話は後ほど。じっくり伺いたいと思います。なんかね、実はもうレーベルメイトと言いつつも、これまでゆっくりお話しする機会っていうのはほとんどなくて、まあ私がゆいちゃんに関して知ってることといえば、もうすぐ17歳。若いね。なのか具体的に言ってみて。コンビニがたくさんあります。そんな愛媛だっていっぱいあるよ。なんかもう久しぶりにこうなんか素直な人
人が下克上っぽいことを言うのになんかすごい11年前を思い出すみたいな感じの。そうね、新鮮な。なんか新鮮な流れがあります。はい、いいです。以上のね、前振りを受けまして、今日のアーティストチャンネルはこんなのお届けです。愛媛対群馬、どっちが上対決。はい、今からふるさとを愛する二人に、愛媛、群馬を背負って戦ってもらいます。ここに、どっちが上カードなるものを用意しました。全部で8枚ございます。それぞれのカードには、群馬、愛媛のデータに基づく、ある項目が書かれております。二人には、交互に、これは自分の県の方が勝っていると思う項目をチョイスしてもらって、それを手にして、これは、群馬にとか愛媛に負けておりませんと声高らかに宣言してください。なるほど。そして、ピンポーン。はい、これが出たら正解で1ポイント。逆に、はい、これが出たら不正解で0ポイントでございます。はい。お互い3枚ずつ選んで正解数が多かった方を勝ちとします。なおですね、ゆいちゃんが負けた場合は、今後のインタビューでおすすめの観光地とかを聞かれたら、愛媛の道後温泉です。って言わなきゃいけないの計3年です。3年ですか？長いです。嬉しいな。で、ナナさんが負けた場合は、観光地聞かれたら、群馬の草津温泉ですと。あれ愛媛の観光大使をやってるんです。私、大使だよ。なのに群馬の草津温泉をしていただくの計を3年です。ちょっと待って、医療官大使、だって就任期間2年なのにさ、ずっと3年かけるってどういうこと思い出裏ちゃうから。本当に。引き分けの場合は2人ともおすすめの観光地は佐賀の吉野ヶ里遺跡ですの計3年です。突然、佐賀ちゃんちです。はい。それじゃあ、皆さんから行きましょうか。わかりました。8つあるカードからこれは愛媛が上と思うものを選んでください。なんかいろいろあるなぁ。でも、ちょっと待って、これ、ちょっと自信あるよ。はい。これ、やっぱり、医療官大使としてはいろいろ勉強してるから。ちょっと、最初は手堅いところで行ってみたいと思います。そうですね、勝ちに行きましょう。そうね。はい、まず1枚目。はい。愛媛県は、タオルの生産量では、群馬県に負けてません。なんか、大人げない。ちょっと待って。なんかそんな、ちょっと待ってよ。絶対勝ちに行けるところ選んだ。ちょっと待って。だってさ、1問目だから許してよ。私も、医療官大使としてさ、いろいろあるのよ。でもその通りですね。タオルは愛媛有名ですからね。愛媛の勝ちでございます。生産量数。はい。今治市を有する愛媛県が日本の1位でございます。ありがとうございます。やった。じゃあ次はゆいちゃんの1枚目。4つあるカードからこれは群馬が上と思うものを選んでください。はい。私これ聞いたことあるので、ちょっとだけ自信があるので、なんだこれにしたいと思います。はい。群馬県は、総理大臣を生み出した人数では、愛媛県に負けません。すごいよく知ってる。はい、なんか聞いたことがあって。そうなんだ。なんか私たちよりそういう、なんていうの、日本の政治経済について詳しいんじゃないの？全然詳しいかもしれない。やばいね。